こっちならばちょっとこうオールドスクールなストリート調でとどめられるものが、こっちはやっぱりレーシングが急に強くなりますよね。まあ同じマインドを継承しているのがこの肩周りのパッドのデザインなんじゃないかなと思うんですけども、皆さんはどのレザージャケットにしますか？皆さんこんにちは、モータージャーナリストのレイです。今日は串谷のフェイズジャケットをご紹介します。このジャケットと横にもあるんですけども、フェイズメッシュジャケットという、これのパンジングメッシュ加工が施されたバージョンもあります。で、これとは全く別のモデルでフュージョンプロジャケットというものがあるんですけども、まあ、そこと何が違うのかというのをですね、この動画を通じてご説明したいかなと思います。では早速着てまいりましょう。このフェイズジャケットは初めての走り系スポーツ系のレザージャケットを探すなんていう時にまず着てもらいたい一着目としてめちゃくちゃおすすめです。で、後ほど紹介するフュージョンプロジャケットというのがいわば上位版というものであるんですけども、そっちは価格帯がこれの倍になるんですね。まあ、性能も倍以上大きく異なってくるんですけども、だけどあえてこっちにした方が理由もあるにはあってですね、そんなところもちょっと触れていきたいんですけども、まずこのレザー1.1 ミリアーツの比較的厚めのレザーを使っているので、こう着た時には体全体にこう張り感のあるしっかりとレザーを着ているなという感触が得られます。で、手に持った時にはやっぱりこう多少の重たさっていうのはテキスタイルものに比べると感じはするんですけども、ひとたび袖を通して着てさえしまえばそういった重たさっていうのは消えますね。というのが、もっと重たいレーシングスーツ、全身をこうやって吊るす、腕がこう持ってかれるぐらい重たいんですけども、着てしまえばなんてことないんですね。で、それが最近ですとエアバッグ内蔵型もありますけども、それも持つともう全然手下がっちゃいますね。それも着てさえしまえば意外と重たさって気にならないんですね。やっぱりこう全身に分散するので、初めてレザー着るという時にもできれば軽めのものを選んだ方がいいんですけども、まあ、いろんなメーカーのレザージャケットを着てみると、日本の革っていうのが、日本のメーカーが選んだ革というのが実はすごく軽いものを選ばれている。で、しかも内蔵しているプロテクターについても軽いもの、ファスナー一つとっても軽いもの、実はいろんなものを、軽いものを選定して選抜して作っているのが日本メーカーが作るこういったレザージャケットなんですね。で、デザインとしてはこのフェイズジャケットというのは、例えば肩にインジェクションパッドがあったりとか、走り系のデザインをとっていて、腕を大きく前傾姿勢をとった時、コーナリングをする時とかのこの動かし方をしていた時に、レザーが突っ張らないように大きく腕を回せるように後ろにアコーディオンパネルがついたりします。これシャーリングですね。まあ、これって要はレーシングスーツから始まっている技術なわけですよね。こういったものが使われています。なので肩をこうやって大きく動かすこともできるわけです。で、ここのポケットの部分がちょっと面白いんですね。胸の上から腰にかけて大きめなファスナーがついてます。ここのファスナー上から開けていけば、ここがなんとベンチレーションで風を取り入れることができます。で、そして中はつながってはいるんですけども、下から開けていけばここがポケットとして、例えばスマートフォンなりちょっとした小物を入れることができます。まあ、つながっているので、完全にこれをベンチレーションとして全開状態にした時には中から物が落ちてしまうリスクあるはあるんですけども、実際には僕のこの手を見ていただくと、入った後にこの指先が丸ごと中にズボッと入るぐらい深めにできているので、まあ、仮に開けてしまったとしてもそうそう落ちることはなかなかないんじゃないかなとは思いますが、実際走行する際にはなんとなく半分ぐらいの開け方に留めておいた方がいいかなというふうに思います。で、そんなベンチレーション機能もあってですね、やっぱりこう季節をまたいでの体温調整、暑い時寒い時というのがすごく難しいですよね。そんな時にこういう機構を使えるとかなり便利になります。で、またこのジャケットは内側にファスナーがもう一列ついてるんですね。これ何のためにいるかというと、中に例えばメッシュのベストを足す、あるいは防風のベストを足すことによって、寒い時期暑い時期でも着られるように、このジャケット1着が着られる、まあ、ライフを長く伸ばしてくれるんですね。通年を通じてある程度は使えるようになります。ただレザーそのものというのは決定的にむちゃくちゃあったかいとかむちゃくちゃ涼しいってわけじゃないので、そういった時にはテキスタイルのウェアも組み合わせた方がいいはいいんですけども、まあ、ある程度ですね、暑い時期でもレザーを着てレザーのプロテクション性能を楽しみたいということであればですね、メッシュジャケットバージョンがありますので、そっちもですねぜひ着ていただきたいんですね。さて、こっちがですねフェイズメッシュジャケットというものになります。まあ、ボディパネルはもちろん腕、背中、肩、あらゆるところがですねパンチングメッシュ加工されているので、全身風を通してくれます。で、レーシングスーツにももちろんパンチングメッシュでこういった穴は開いてるんですけども、着たことがない方からするともしかすると
ただちょっと穴っぽくがポコポコ開いてるぐらい、そんなに涼しくないんじゃないのと思うかもしれませんけども、実はこれ走行風ともなるとですね、ガンガン抜けていくので、真夏でもレーザーを着たいということであれば、こっちのパンチング入ってるメッシュバージョンにしてください。ただこれは春の入り口、秋の出口ぐらいはですね、きっと寒くて着にくくもなっちゃうので、通年を通じてどれだけ着るかというと、かなり時期が限定されていくこととなります。ただ中にウィンドストップ系の、まあ、ベストなのか、あるいはウィンドブレーカーみたいなものなんかを足していくことで、多少ライフは伸ばせるものの、ここはちょっと選択肢難しいんですけども、果たして夏着るのか、それとも冬の入り口ぐらいまでレザージャケットで使っていきたいのかというのは、ちょっとここはですね、皆さん冷静に考えてください。で、このですね、レザーの風合いなんですが、正面のですね、このパネル、このちょっと張り感が強い印象をちょっと覚えておいてください。で、ここのシャーリングありますよね。ここ皆さんウェブサイトの写真じゃ絶対にわからないと思うんですけども、さっき着ていたフェイズジャケットとフェイズメッシュジャケット、なんとメッシュジャケットのここのシャーリングまでパンチングの加工が施されているんですね。これはですね、実際にお店で手に取って見てみないとわからないぐらい、とてもとても細かいところですね。そういった違いもあります。で、このフェイズジャケット、初めてレザージャケットを着る方にとって非常に使い勝手がいいというところ、まあ、こういったベンチレーションであるとかポケットがついているというのをお話したんですけども、これがですね、じゃあ値段がですね倍になるフュージョンプロジャケットってどういうところがどれだけ変わるのか、これがですね世界一気に変わります。ただやはり最初から値段が倍も違うものっていうのはなかなか手が出ないと思うんですね。なのでちょっと参考までに見てください。フュージョンプロジャケット、これはですねオーダーメイドで僕の体に合わせて作ってもらって、上下セットアップ、つまりレーシングスーツとして使えるように作ってもらったものです。ですからさっきの既製品から比べるとちょっとタイトでですね着るのも難しくなります。ただせっかくフュージョンプロジャケットを着るのであれば、オーダーメイドしてご自身の体にバシッと合わせた方がいいです。とするとですね、ワンピースのレーシングスーツ作るのと値段ほぼ同じまで高くなっちゃうんですね。なので既製品同士の価格だけで比べるよりももっと差が出てきます。こっちはやっぱりですね、僕の胴回りタイトに仕上がっていて、腕の長さカバーできるようにここもちょっと伸ばしてもらってます。いろんなところがですね、僕の体にぴったり合うようになってるんですね。で、こうやって着た時にもう、ごめんなさい、全然違います。こっちはですね、プロトコアレザーを使っています。さっきのはそうじゃないレザーを使ってます。ここの差がめちゃくちゃ大きいですね。で、この風合い質感をですね見ていただくと、さっきのこのちょっとパリッと硬そうな印象、映像からでもお分かりいただけるんじゃないでしょうか。それがこっちのプロトコアレザーになるとちょっとくしゃっとしてる、こういう柔らかさが見えますか。これが革そのものがどれだけ柔らかいかっていう差が出てくるんですね。ですからもっと軽くて、もっと動きやすくて、もっと革を楽しみたい、しかも一度作ったならば10年20年と長く使いたいということであれば、プロトコアレザーモデルをぜひ選んでください。というのはこれが余計な汗や余計な水分を吸わない、フッ素加工された特殊の革なんですね。世界で唯一のバイク専用に開発されたクッションだけが持っているレザーなんですけども、このレザーは劣化しないです。こっちのフェイズジャケットのレザーはいずれは劣化してきます。なので何年レザージャケットを果たして着るのか、どういうシチュエーションでどうやって使いたいのかってところをこう考えていくと、おのずとどのモデルが自分にとって最適かっていうのは見えてくるかとは思うんですけども、ただですね、自分でもどっちがいいのかなって比較してみて、あれそうだったっけと思ったところがあってですね、あれあれ、ポケットがない。そうなんですよ、ポケットがないんですよこっちは。ってことはちょっとした荷物ってどうする。まあどちらも内側にはポケットついてますので、まあお財布一つ、スマートフォン一つぐらいならもちろん問題はありませんけども、全部同じポケットには当然入れられないわけですよね。となると左右振り分けたりカバンを背負うということになってくるんですけども、だんだん荷物が増えていっちゃいますよね。なるべくなら軽い少ない格好で楽しく気楽に走りたいっていう時は、このフュージョンプロジャケットはこれを走りに特化させるっていう観点で選ぶと素晴らしいんですけども、もっと楽にですね、いろんな状況でさっと羽織ってさっと出かけたい、スマートフォンとキーをパッとポケットに入れたいなんていうことを考えるとですね、こっちのフェイズジャケットの方がきっと楽に着られます。
まあ、あとはこの既製品がどれだけご自身の体に合うかなんですけども、僕はちょっと余るところとか丈が足りないところがあったりして、やっぱり作ったものと比べちゃちょっとずるいんですけど、まあ、そういったこともこの先やりようとしてはあるよっていうのは知っておいてください。またこのレザーを知った上でプロトコアレザーを触った時にどこがどういうふうに違うのかっていうのがもっと分かるようになりますので、まあ、まず初めてレザージャケットを着てみたいということであれば、このフェーズジャケットから始めてみてはいかがでしょうか。私個人の考えとしてはですね、フェーズジャケットとフェーズメッシュジャケット、ノンメッシュかメッシュ、どっちにするかと言われればですね、着られる時期は短くなるんですけども、メッシュモデルにします。というのがこのレザーっていうのはパンチングメッシュで、こういった穴開け加工が全面にわたって施されているんですね。これのおかげでレザーに柔らかさがわずかながら出てきます。でただこの穴も開けすぎてしまっては、レザーならではのせっかくの強度っていうものを落としてしまうことにもなるので、これはもうクッシャニが何十年かけてどういう感覚でどういう大きさのパンチングのホールを開けていけばレザーを損なわないのかっていうのは、これまで何十年分のデータがあって施されているこの加工になるんですね。なので著しく性能が低下するわけじゃないと僕は思います。僕はなんとなくちょっとでもレザーは動いてくれた方がいいから、どちらかというとテキスタイルウェアを着てる日数時間の方が僕は長いと思うんですね。どんな方でも多分レザーよりもそういった方の方が多いんじゃないかななんて思うんですけども、そうなった時にレザーを着た時に、あ、やっぱレザーって重たいな硬いなってどこかでやっぱ思ってしまうんですね。その気持ちをちょっとでも楽な方向に、まあ、ファッションだから我慢ってなるかもしれないですけど、ちょっとでも気軽にするために、まあ、こっちのメッシュモデルにして、ただ寒い時も着たいからとなるとウィンドブレーカーを中に着る、防風タイプのベストを足すなんていうことをですね、考えるかなというふうに思います。皆さんのですねライディング選びの参考になれば幸いです。でこのフェーズジャケットはですね、下のレザーパンツとジョイントをしてつなげて着ることもできるんですね。ですから後日そのレザーパンツもご紹介したいと思います。そっちもノンメッシュとメッシュとそれぞれ選べるんですね。まあ、ちなみに今コーデュラのですねデニムを履いてるんですけども、まあ、普通のジーパンにパッと合わせてサッと着られて、ファッションとしても馴染みがいいレザージャケットとして非常に使い勝手がいいんじゃないでしょうか。まあ、一つ強いて言うならば、先ほど見ていただいたフュージョンプロジャケット、小さなセコブがついてくるので、こっちを比べるとですね、もっとレーシングな感じになっちゃいます。こっちならばちょっとこうオールドスクールなストリート調でとどめられるものが、こっちはやっぱりレーシングが急に強くなりますよね。まあ、同じマインドを継承しているのがこの肩周りのパッドのデザインなんじゃないかなと思うんですけども、皆さんはどのレザージャケットにしますか。